昨日、日本の南で発生した台風4号は北上を続け、現在は南大東島の南の海上に位置しています。台風はこの後北西に進み、今夜から明日にかけて沖縄本島と奄美に最も近づく見通しです。明日朝までに沖縄と奄美で150ミリ、九州南部で120ミリの雨量が予想されています。週明けにかけて九州に近づく恐れもあり、最新の情報に注意が必要です。